に力を貸してくれ。俺は戦うことでしか借りを返せない男だ。なんだ今神髄を極めてそれにオーラをまとうことは貴様の俺に力を落とすなんてできる。たとえこの身が砕かれようとなす総裁戦。神はすでに貴様に死を与えていた。命が
してラオウの行く手を阻む銃だ。